え、じゃあケンチさん、決め顔でお願いします笑ってた、はい、あうるさいですか。いや、いいです、いいです。盤面のヘビでお願いいたします。はい、最後は先ほどで楽しそうなケンチさんにお願いします。わー緊張する。はい、はい、もっともっと優しくしてそれが似合うよ。何年違うの。はい、キリッとしてるけど、なんかどっかちょっと安入さが残る。え、何ですか。キリッとしてるけど、なんかどっかに安入さが残るんだけど。安入さ残りますね。ほわっとした感じが衣装とか。本日はパラシュ。さあ、ありがとう。なかなかないだろう。動画も回ってるのに関係ないですね。テレビジョンをご覧の皆様、こんにちは。EXILE の立花健一です、今月のエキサイト EXILE、こちらの方が来てくれました。ジェネレーションズボーカルの片寄亮太です。よろしくお願いします。行きます。王子か。いや、そうですね、ありがとうございます。王子か。で、このトゥルトゥルのトゥルトゥルのメロワの、そしてこのちょっとアンバランスのね、この裾切りっぱなしとこのトゥルトゥルのアンバランス作業難なく着こなす片寄亮太くんです。片寄さん、いくつになったの。22です。22だよ。はい。じゃあお酒飲んでますか、最近。いただきます。何が好きなの。一番好きなのはワインです。ワイン、もうワインいってる。でも何でも好きです。そうなの。はい、日本酒も、日本酒の話もしていただいたんですけど、食べたんでちょっと楽しみです。言うと甘いものない。ケンチさんが日本酒をなんかぜひ紹介するよって言っていただいたので、ケンチさんに紹介していただいた日本酒を飲んで、ケンチさんにたくさん甘えたいなと思います。お願いします。ということで、ジェネからはかなり久しぶりですね。そうだ、 TBS で一回楽屋に急に行かせてもらって、僕はタンクトップだった。そう珍しくないって言った時のやつね。意外とメンバーは見慣れてるんで、ちょっとそんなそうでもないっすよみたいな感じの雰囲気だったんですけど、俺あんま見ないからね。そうです。いや、なんか僕もなんかそこを突っ込まれたのめちゃくちゃツボでした。目にないのでタンクトップ。いや、もう今年の夏はタンクトップでいきます。役にね、やらないね。なんかいろいろ怒られそうなんで訂正します。でもジェネとセカンドってなんか仲いいメンバーいる。小吉さんと今市さんと、なんかとある飲み会の帰りに3人で朝5時ぐらいまでカラオケしたことありました。面白かった。3人だけで。はい、3人だけで。その時何歌うの。なんかもう訳分かんなかったですね。なんかいろんな自分のルーツになったような曲とか歌われることが多いんですけど、だんだんベロベロになっていくので、
最後はなんか面白かったですね。なんかみんなで飲みながら一緒に淳さんの歌を歌ったりとか、あとはあの何だったっけな、お前はお前の歌は AB 型っぽいってその血液型診断ボーカル診断、お前の歌は AB 型だなって正気さんにめっちゃ言われました。 AB なんだ。そうです。あ、 AB なんだ。はい、いました、 AB 型いました。うち多いですからね、ヒロさんも。そうですね、そうです。はい、でもそう、昨日ちょうどカラオケ行ってさマジそうそうそう、あの LDH アジアのスタッフさんたちに、あ、そうなんですか、ご飯食べて、はい、カラオケ行って、やば、やばいっすね。尾崎さんの、はい、オーマイリトルガール、はい、あれね、今度歌ってみて、発見がある。いや、絶対もう分かりましたよ。あ、それ言われる？言われます。言われる。やっぱそうなんだ。だからうちの父親が持ちネタのように使う。やっぱそうなんだ。ぜひ皆さんも聞いてみてください。明日俺片寄せにすれば合うわと、そのカラオケ中超思った。これ絶対何知ってんのか、曲中に発見があるんです。ありますね、はい、ぜひ皆さんそちらも聴いて歌ってみてください。はい、お願いします。ということで、今度片寄せが初めて、はい、出演する映画が公開されるということで、はい、あの兄に愛されすぎて困ってますという、作品になっております。どんな内容ですか。まあ、土屋太鳳さん演じるあの妹の、瀬戸香を愛しすぎるヤンキー系ツンデレお兄という立ち位置の片寄せなんですけど、立花遥という名前になってまして、はい、立花健ちゃんです、はい、そうですねそうですね、まあ、その妹をあの守りたいがゆえの、妹への愛がゆえの、あの、うん、なんていうんですかね、兄の行動だったんですけど、果たしてその妹への愛は、兄弟愛だったのか、はたまた違う愛だったのかっていうところが見どころになるような、ね、はい、作品になってるかなと思っております。映画の前にドラマもあったんですよね。はい、ありました。あ、それを見てから映画に行くとより一層楽しいと。ぜひぜひ、そうですね、ドラマもあのぜひ見ていただけるとよりファンになって映画を見ていただけると思うんで、ぜひそちらもご覧になってください。なるほど、見てのお楽しみいただきますぜひ見てください。はい、ありがとうございます。ということで、8月にはハイアンドローの映画も公開されますので、次のハイアンドローもこれまたやばいです。いろんな豪華な視聴者の方々も、本当にたくさん出ていただいて、かなりまたスケール感の広がったハイアンドローエンターテインメント、目の当たりにできると思いますので、ぜひそちらも楽しみに待っていてください。ということで、今月のキスサイトエグザイルゲストは片寄せ亮太でした。ありがとうございました。ありがとうございます。映画の宣伝ありがとうございます。片寄せ亮太です。あ、もう切れたかもしれない。ちょっと。ここで切れる。ここで、はい、大丈夫です。ありがとうございます。ありがとうございます。本当でもすごくあの新鮮な時間を過ごさせていただきましたし、なんかたくさん学ばせていただけることもあったので、すごくありがたかったしです。本当に勉強になりました。いや、ないです。初めて。はい。あ、そうですか。初めてです。すごく新鮮でしたし嬉しかったです。要はあのサビの中に片寄せっていうワードが出てくるんですよ。あの片寄せ歩きながらっていう、ま、あのメロディが出てくるんですよ。あのそこで明日片寄せと一緒だって金さん思われたらしいです、今回は片寄せ亮太でした。ありがとうございました。